こんにちは。本日もですね、動画をご覧いただきまして本当にありがとうございます。この動画でですね、柔道整復師、理学療法士のあなたに有益な情報をお伝えする番組となっております。今回ですね、新規集客ということで、やっていきたいと思うんですけど、新規集客をやりたいんですけど、なんか出てきましたね。入っていいですか？どうも大丈夫です。じゃあ、誰でしょうか？いや、ちょっと僕有名だと思うんですけど、久保龍ですね。メンヘラの龍って。メンヘラの龍。まあ新規集客ということなんで、はい、じゃあ久保田先生にもちょっと聞いていきたいと思うんですけど、どうですか、はい、新規集客。まあ新規集客は別に常連さんがいたらいらないんじゃないですか。ということで、そうなっちゃうんですけど、はい、はい。僕もちょっとあるものの常連なんですけど。あ、なるほど。常連ですね。はい、常連なんです。なんでしょうか。ちょっとじゃあこれいじってみます。はい。これをこうやると、はい、あれ。じゃじゃんなってますけど、はい、これはどういうことでしょうか？説明しよう。メンヘラの龍は倉木麻衣の大ファンなのである。そして好みの女性は小動物系なのである。いや、もう倉木麻衣大好きなんですよ。知ってる人がどれだけいるか分かんないですけど、知ってる人はってか、うちの院に来たことある人は知ってます。まあ、なんか CD が、ね、いっぱいありますけど、はい、そうなんですよ。もう最初のうちはそれこそ僕も結婚してるんで、いや自分の開業してるね治療院にそんな好きな、ね、女性アーティスト の, CD 並べるのとかよくないんじゃないってうちの妻に言われたりとか、はい、自分の中でもさすがになんかちょっと趣味出すぎで、なんかこうね、最初は保険使って医療機関っぽくやってたりとかした時期もあったし、ね、一般の公の、公というか、ね、たくさんの人が出入りするところなんで、あんま趣味職を出すのもなと思ってたのは最初の 1,2 年ぐらいですね。もう今は関係ないです。今関係ないやっております、はい、じゃあ倉木麻衣をなんか私もなかなかこう聞いたことないんですけど、はい、初心者がこうなんか魅力を感じる魅力っていうのは教えていただければと思います。いや、初心者の魅力ね、声ですよ。声らしいです。声まあでもそれは歌とは思うところですよね。いや、歌が上手いとかじゃないの。あ、そうなんです。いや、俺めちゃめちゃファンで、ファンクラブ歴10年以上なんですよ。この業界歴と同じぐらいファンクラブやってるんですけど、マジで。でも、声が良くて、でもね、歌はもちろんプロだから上手いんですけど、でもなんかね、違うんですよ。めちゃめちゃ歌上手いかって言ったら、もっと歌唱力ある人とかたくさんいて、なんか安心して聴ける感じでもなくて、なんかね、弱々しいんですよ。でなんかね、倉木麻衣を否定する人はよく言うのが、声量がないとか、声が弱々しいとか、声が細すぎるとか言うんですけど、それがいいんだよって話なんですよ。そう、それがいいんですよ。そういうことです。だからあれですよね、好きな女性タイプはちょっとチワワみたいな感じが好きっていう。それは可愛ければ何でもいいんですよ。雑食だって。別にギャルでもお姉さんでもロリでも可愛いけど何でもいいんですよ。怖いわマジで。ということで、はい、もしここにもいっぱいなんかあるんですけど、はい、これは触っていいやつだ。本当はダメだけど。ダメだ。指紋がついてる。これはね、ちょっと何かの時にもらったキーホルダーなんですけど、はい、でこれはこの何年にもらったやつだろうな。ファンクラブになると会員証がもらえるんですけど、そうなんですね、はい、これはそのなんだ、ある時にその限定で発行されたゴールドの会員証で、これ多分持ってる人あんまりいないと思うんですよ。そうなん、めちゃめちゃレアな。じゃあ今倉木麻衣ファンの人が見てたら、おお、こいつや分かるな。こいつはこれ何年の時だかちょっと忘れちゃったけど、この時から、このロゴの年、ライブの時によってロゴとかあったりするじゃん。この時から持ってるファンのやつなんだなっていうのは、多分相当詳しい人だったら分かってくれるかなっていう感じかな。なんかこう初心者がこう始めるっていうんですかね、サザンで言えばなんか津波とかそういうとこ聞いてほしいとかもあると思うんですけど、初心者向けの曲というか、俺もね、なかなかスタンドアップぐらいしか知らない。いや、これスタンドアップとか、スタンドアップは毎回ライブで歌う。 あとはラブデアフタートモローも毎回歌う、あとオールウェイズも毎回歌う。だからオールウェイズとか、ラブデアフタートモローとか、その辺は王道なんだけど、俺がマジで一番おすすめなのは、はい、1000万回のキス。1000万回のキス。俺がもし
舞ちゃんの曲1個何か選んでって言われたら、絶対1000万回のキス。1000万聞いたことあります？細谷さん聞いたことあります？ないです。ないです。ちなみに歌手の名前忘れちゃったけど、僕あの結婚式の披露宴の時に、うちの奥さんがあの入場の曲で選んだのが、あの100万回のキスで愛してるって、なんだっけな、100万回のキスで愛してる、何年先の君に恋してる、どんな時もそばにいてみたいな感じの曲、なんだっけな、メイズ、メイズ、あ、そうそう、いや1000万回だ。あ、こっちの方が上ってこと。上だから。こんだけやったら上顎骨がもう破壊されるんじゃないですか。1000万回。1000万回ってここもう砕けんじゃないですか。昔ね、昔もう20年以上前だけど、はい、あのなんだっけ、トゥナイトで、トゥナイト2。ああ、エロ番組じゃないですか。で、あの100回だか1000回キスするっていう企画やってた。そんな企画あんだと。あのさ、あのなんだ。体育会 TV とかさ、なんかそのマッスルな男たちが出てくるやつでさ、あの顎だけ動かしてこう腕立ての回数稼ぐみたいな、腕立てバトルみたいなのあるじゃん。 あんぐらいな感じでこう男性と女性がもうほんとこんな感じで、もうその回数だけ稼ぐみたいなので、あの それ見たの学生って言ったの、小学生とかも使ってたの、衝撃、衝撃だった。いやそれどうでもいいんだけど、1000万回のキスがマジでおすすめ。なんか、メジャーな曲っぽくはないような感じするしますけど、コナンとかのなんかあれ、いや、あ、コナンでも出たかな。ちょっと俺がそもそもね、あのよく倉木舞ってあコナンの人でしょみたいに言われる。あ、まあまあでも有名ですよ。で、確かにライブでもコナンの映像とか出ることもあるし、はい、あとあのギネスにも載ってて、あのアニメとのタイアップで主題歌を歌った数が世界一多い。そうなんです。っていうので舞ちゃんと、舞ちゃんがコナンの主題歌を歌ったその回数っていうことで、ギネスに載ってるんですけど、はい、あの僕そもそも別にコナンから入ってないというか、あ、そう、まあ、コナン子供の頃は見てたけど、別にコナン見てたから倉木舞好きになったんじゃなくて、倉木舞好きになって、あ、コナンもやってるよねみたいな感じだったから、コナンの主題歌だったかどうかちょっと定かじゃないけど、逆にミーハーじゃない、ミーハーじゃない、ミーハーなやろう、じゃあひよってるやつとかはそっちから入って舞ちゃん行く系になっちゃう、うん、そうそうそう、なんか、あ、コナンの人ねとか、お前何も知らねえなみたいなあ、なんか治療で言ったら、あ、筋膜いいやねみたいに言ってんのと一緒で全然違う。いや、コナンは確かに俺も毎年見てるし、はい、あの映画ね、映画毎年見てるし、あのコナンは好きだけど、コナンが好きだから舞ちゃんを好きになったんじゃなくて、舞ちゃんを好きになって、たまたま舞ちゃんがコナンとのタイアップが多かっただけの話。あ、なるほど、まあ、軸がもう舞ちゃんってこと。そう、ニューアロゲインズ、はい、あ、ライブしてんの。あ、そう、あ、ライブしてんの。そう、まあ、いろいろオーディエンスも今日はね、いますけど、1000万回のキスが一番おすすめ。知らないな。でもおすすめな曲はマジでいっぱいある。あ、なるほど。で、1000万回のキスは確かにいいんだけど、ね、どれだっけな、こっちじゃないな、フューズオブラブに、まあ、こっちにね、なんか CD がいっぱいありますけど、あ、そう、 If I Believe、 If I Believe のアルバムにもう入ってるんですけど、この Tonight I Feel Close To You っていう曲があるんだけど、あ、全部英語の曲なんだけど、ここですね、毎日は帰国子女なんで、あの、そう、結構英語も喋れるって話なんですけど、そういうことだ。その、英語の曲もね、すごいよくてね、でも全部いいんですけど、まあ、なんか基本的にそのさっきも言ったように声で好きになってるんで、はい、そのなんだろう、声のその弱さの中になんかこう思いの強さを感じるような、なんかそういう曲がね、すごいおすすめで、その今言ったセリフ、言葉、僕の言葉にドハマりしてる曲がこの1000万回のキスと、その Tonight、 Tonight、 はい、なんですよ、11番のやつですね、はいはい、まあ、でもね、あのおすすめ曲はマジでいろいろあって、いや、何かな、いやでもまあ全部いっぱい調べてます、全部いい、いっぱい調べて、全部いい、全部いい。だ、例えばあれじゃない、なんか失恋した時に聞いた方がいい曲とか、どういう系の曲が多いのか、なんか、あ、なんか基本的にはまあ失恋ソングみたいなのが大体多いじゃないですか。いやでもなんか結構意外と弱い声なのに激しい歌もあるし、ダイナマイトっていう曲名の
曲とかもあるんですよ。あとパーフェクトクライムっていう結構パーフェクトクライムなんかもうあの戦隊もののなんだろう、はい、敵が死ぬ爆破シーンみたいなバーンみたいなそういう爆破をいつも演出で使うようなパーフェクトクライムっていう曲は、あ、はいはい、パーフェクトですね。ライブ映像とかで、ああじゃあ、YouTube とかで見ると出てきます。そうそう、あのそうサビ入る前に置き去りにした過去など忘れバーンみたいな感じの、うるさくなる、ね、みたいな感じの、そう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 、みたいな、そういうのもやるんですね。いやマジでそういうのもあるけど。やっぱそっちじゃない、舞ちゃんは。ああ、そっちじゃない。で、あのさ、激しい系じゃない。かといって、バラードとかはちょっと弱すぎる。だから、弱い声が主張されてるんだけど、芯の強さが伝わってくるような曲っていうと、やっぱこれの1000万回のキス。あとは、ちょっと待って、今ド忘れしちゃった。あ、そうそうそう。Tomorrow is the Last Time っていう曲がある、はい、それね、こっち、フューチャーキスの。フューチャーキス。フューチャーキスに入ってた。そうか。Tomorrow is the Last Time。はい。ああ、主題歌ですね。そう。あ、これはコナン。そう、これはね、結構記憶に。ダイナマイトなんです。ああ、そうなんですか。そう。あの、Tomorrow is the Last Time は、なんだろうな。これ表現するとしたら、大掃除とかさ、はい、部屋の掃除すると、はい、なんか、すげえ心がスッキリした感じするじゃん。ああ、なんかさっぱりした感じ。そう。あとなんかすげえ頑張って仕事の結果が出て、あ、じゃあ例えばなんかイベント企画してて、うん、今日イベントがその終わったとか、あ、終わったとかっていう時の解放感とか、なんかそのスッキリした時の100倍ぐらいなんか気持ちがスッキリする曲が Tomorrow is the Last Time。 なんか Tomorrow is the Last Time みたいな感じで、そのサビの曲とリズム、その声を聞いてるとなんかね、スーってなんか流れていくの。そう、スーって流れる。そう、なんかそんな感じ。Tomorrow is the Last Time。 だから1000万回のキスか Tomorrow is the Last Time か、さっき言った Tonight I feel close to you。 あー、なるほど。かな。こういうのってもうイントロドーンやったら全部わかる感じですか。あ、イントロは多分一瞬でわかる。でも結構英語の曲が多いですね。あ、まあ、曲名がね、曲名が結構、曲名が英語だとちょっと答えづらいかもしれない。そうね、これなんか初心者の人が、うん、まあ、これ買った方がいい、なんかベスト版のアルバムみたいなのってあるんですか。あ、でもね、それで言うと、最近シングルコレクション、あ、シングルコレクションか、そうが出たから、まあ、それ買ったらいいと思うけど、いやでもね、シングルコレクション買って全部聴くのもいいんだけど、あの、ジャケットの写真が可愛いから、うん、アルバム全部買った方がいいと思う。マジで。そう、あの、これね、ウィッシュユーザーベストっていう、ちょっともうずっと飾ってるからもう酔わせちゃってるんだけど。あ、これもう好きすぎて。でもこの色あせが、あの、好きを物語ってると俺は思ってるから。じゃ逆にそう、この色あせてるって人に言われたりするけど、いやだからいいんじゃんって。ヴィンテージ系そう思うのが結構あって。あ、じゃあこのマイちゃんね、ちょっとみんながイメージするマイちゃんの顔とはちょっと違って、なんかね、多分化粧がちょっと薄めなんだと思う。で、あの、俺の中でも舞ちゃんってこういう顔っていうのがあって、そのイメージとはちょっと違うんだけど、はい、俺が初めて買ったアルバムこれなのよ。お、はい、でね、なんだろう、このアルバムを買った動機っていうのは、確か当時高校生か中3、高校生ぐらいだったかなって感じなんだけど、なんかさ、中学の時ぐらいって、はい、これはまさに中学の時あったんだけど、MD 交換するのとか流行ってた。あ、まあ、曲を入れて交換するんですね。女子がいる横でイヤホンつけてると、あ、ちょっとイヤホンかっこいいしみたいな感じあんじゃん、なんかあんじゃん。MD のこのこのぐらいの形で。あの、クラス違う友達に、なんか当時さ、あの、違うクラスに行ってちょっと会話してるのが、ちょっと他の女子俺のこと見てねえかなみたいな感じでちょっと気になるみたいな感じで、それで他のクラスの男子とかと教室行き来して、あ、ちょっとこの MD 良かったよみたいな感じだったら、あ、じゃあ俺ちょっと聞いてみようみたいな感じで、 MD のやり取りがかっこいいみたいなのが当時の自分らの中学生の時代だったんだけど、まあそれぐらいで音楽に目覚めることはなかったけれども、あ、ちょっと自分も CD とか買ってみたいなって思って、初めて買ったアルバムがこれだったわけ。っていうね。あ、じゃあもう結構もう20年以上前の、まあ、16、17年前ぐらいかな。そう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 、もうこのアルバムは多分100回以上聴いた。へえ、うん、じゃあこれ、あ、じゃあ昔結構デビューしたってぐらい、まあ、
いや、それベストなんで。これデビューしてね、そう、もうこれデビューして15年ぐらい。だってまいちゃん自身がもう25年経ってるから。それ2004年のあれは。おお、なんか入れた方がいい。25年 ?20 年 ?3? うん、2004年。そうだ、そうそうそう。2004年。へぇ、そうそう。そうなんです。じゃあなんかそれあたりをね、まあ、聞いていただければと思いますけど。そうですね。まいちゃんといいんですよ。だからあの、みんな、ね、例えば、今日、見た患者さんがうまくなんか症状改善できなかったなとか、あとなんか最近新型コロナのせいでちょっとあのこう新規があまり来ないなとか、まあいろいろ日々経営がうまくいかないなとか、いろんな辛いことってあると思うんですけど、まあそういう時にぜひ舞ちゃんの曲を聴いていただけると、あ、ちょっとまた明日から頑張ろうかなっていうふうに思えると思うんで、なんかそのあ今日テーマなん新え集客？今日は倉木舞特集。あ、そっちになったのか。新規 新規の倉木舞をなんかこう聞く新規の人向けの。そっちの新規ね。はい、あ、なるほどね。まあでもこっちの新規にあの困ってる人も舞ちゃん聞いたら解決すると思います。なるほど。なんでかっていうと、心が洗われるから人に対して優しくなれて、それが接客に出ると思うから。すごく相手がいい気分になってくると。あ、なるほど、はい、そういう相乗効果があるということですね。そうですね。じゃあまあ最後にあの、まあ、4000% 見てないと思うんですけど、はい、あの舞ちゃんがもし見てるとしたら、ちょっと舞ちゃんに向かって、はい、熱い思いを語っていただければと。ラブデイアフタートモローっていう曲がデビュー曲で、あのすごく有名な曲 でそれにちょっともじって、あの舞ちゃんのライブツアーの時にはライブでアフター集まろうっていう企画があって、前はそのファンクラブ枠でチケットを買った人がもう本当に10人とからしいんだけど、抽選でライブ終了後に楽屋招待が当たるっていうのがあるんですよ。でそれ当たってみたいなと思って、当たったことがないんですけど、あのそれに当たってみたいなっていうふうに思ってはいます。ただそこで会っちゃっても、なんだろう、あくまでもライブでアフター集まろうに当選して会ったこうプロのアーティストとただのファンの素人っていう感じになっちゃうと思うので、なんかこういつか誰かのこう人脈というか人のつながりでこうプライベートでお会いして、なんかこうレモンサワーでも飲めたらなって思ってます。今後ともよろしくお願いいたします。全然真面目なやつになってるということで、じゃあ、はい、まあ、いつか会える日まで頑張っていきましょう、はい、頑張って仕事したいと思います。それでは、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます、はい、やった方がいいんじゃない。はい